歩行空間北二条広場札幌ノース2で1年間に発表されてきました作品の数々を皆さんにご覧いただき、そして優秀な作品を表彰していきます札幌ノースアワード2015表彰式スタートです。まだですね、座席が空いておりますので、どうぞ皆様 お座りいただきまして、一緒に作品を見て、そしてへー、こういう気持ちを込めて作品作ったんだっていうのを知っていただいて、表彰式にもご参加いただけたらいかがでしょうか。このノース2という空間なんですけれども、皆さんにこそ活用していただける場所なんです。どうぞどうぞ座りに来てください。恐れ入ります、白いタイルのゾーン、通行専用エリアになってまして、グレーのタイルゾーンにお入りいただけますか。ありがとうございます。座席ね、ちょっとこう引いてよいしょって座っていただくの、学校の授業のスタートみたいな感じがしていいですね。ようこそお越しくださいました。ここ北二条広場札幌ノース2が地下歩行空間を利用する皆さんをはじめといたしました市民の皆さんが、いやー美しいな、素敵だな、これをもっとたくさんの人に見てもらいたいなと思うような景色だったり情報だったり、自分で作ってよくできた、これをもっとたくさんの人に見てもらいたいな、そんな自主制作の作品だったり、そういったものを発表できる特別な空間なんです。地下歩行空間の中でも市民参加型で作り上げていく別格のエリアなんですよ。ここを運営しておりますのは札幌市なんです。さまざまな企業とも力を合わせまして、このノース2という空間、たくさんの皆さんにご活用いただいています。ですがまだ多くの方に知られていない、みんなで参加、みんなで作る、市民が空間を作り上げていく、この情報発信、自己表現ができる空間の設置は、このね、サイネージ空間というのを設置したのは日本で初めてだと言われているんです。札幌市の地下歩に日本初があるって市民にとって誇らしいことじゃありませんか。だからこそ私たち札幌市民が中心となってこの場所を活用していこうじゃありませんか。その作品発表の場としてもう活用してくださっている方が多くいるんですけれども、その方たちの作品をじゃあ見ていただいてご参考に皆さんも参加してくださいと、そんなきっかけにもなればなという思いを込めながらお届けしていくのがこの札幌ノース2アワード表彰式なんです。年間を通じて配信されてきた番組コンテントやテーマを設けて募集した映像、写真作品から優秀作品を発表するアワードは過去も4年間にわたりまして開催してきました。今日ここからのお時間も1年間にこの北二条広場で配信された番組を表彰していく年間部門から選ばれた優秀作品を発表していきます。改めまして必ずグレーのタイルゾーンにお入りをいただいて、この後のお時間お楽しみください。ご遠慮なさらずどうぞお席にお座りいただいて一緒に楽しんでくださいね。それでは早速表彰式を始めていきます。今回のアワードの審査員、プレゼンターの方々をご紹介いたします。皆様向かって右側にご注目ください。札幌市市長政策室創造都市推進担当課長でいらっしゃいます常川元恵さんです。どうぞよろしくお願いいたします。お隣が電子音響音楽家の千春 MK さんです。どうぞよろしくお願いいたします。その隣が札幌駅前通り地区まちづくりに携わっています内川亜紀さんです。どうぞよろしくお願いいたします。そして広報 PR プランナーの山岸夏子さんにも審査にご参加をいただきました。皆様どうぞ今日はよろしくお願いいたします。最初に主催者を代表いたしまして札幌市創造都市推進担当課失礼しました係長と言ってしまいそうになりました。本当にねこの漢字が並ぶのが得意じゃない。札幌市創造都市推進担当課長の常川様からご挨拶をいただきます。どうぞよろしくお願いいたします。皆さんこんにちは。こんにちは。
ただいまご紹介をいただきました、札幌市総合都市推進担当課長をしております大川でございます。本日は、札幌皇室アワード2015表彰式にご参加をいただきありがとうございます。そして審査員の皆様にも審査並びに、今日の表彰式ご出席いただきありがとうございます。このアワードでございますが、この1年間市民の皆さんからご投稿いただいた作品をご紹介し表彰するものとして開催をしております。札幌市は芸術文化そして市民の創造性を発揮したまちづくりを進め、それを地域あるいは経済の活性化に生かしていくという創造都市札幌の取り組みを進めております。で、2013年の11月になりますが、その取り組みが認められまして、ユネスコから創造都市ネットワークの加盟を認められております。で、このユネスコでございますが、今世界で116都市が加盟をしている中に札幌が入ったという状況になっております。で、認められた理由の一つがこの北二条広場の存在があるということでございます。こうして1日何万人もこうやって歩いている中にこの広場があるということ、そこで市民の皆さんが作っていただいた創造性を生かしたいろんな作品が発表できるということがユネスコからも評価をいただいたというふうに聞いております。今回このアワード5回目になりますが、皆さんからたくさんの応募がありました。そして今日優秀作品をご紹介をさせていただきます。で、ここは特別な音響空間を提供できる場でもございますし、ここにありますディスプレイを使っていろんな面白いこともできる仕組みになっております。ですから表彰にあたりましてもそういう面白いことができるようなものを選んだつもりでございますし、ぜひそういうものを皆さんに見ていただければというふうに思っています。これから約1時間ほどになりますが、ぜひお楽しみいただければと思います。本日はありがとうございました。札幌市市長制作室創造都市担当係長の常川元井から挨拶をさせていただきました。それでは表彰作品の発表に先立ちまして、地下歩北二条広場札幌ノース2の新たな取り組みとして制作した作品をダイジェストにて皆さんにご紹介していきます。おかけいただかなくていいですか。どうぞ座って楽しんでいてくださいね。ここ地下歩北二条広場札幌ノース2では立体音響設備、その直線上にいる方にしか音が届かないという超指向性スピーカー、センサーカメラ、自由度の高いコンテンツ再生環境、縦型の6面ディスプレイ、インターネットの接続環境、通行量が多い公共広場空間など数々の特徴があります。この特徴を生かしました空間の活用方法を例示するための作品を制作・公開し、札幌ノース2アドバンスとしてシリーズ展開することにより、さらなる番組投稿を促進する取り組みを進めてきました。これまでの1年間では、ここ地下歩北二条広場ノース2の特色の中でも立体音響設備と超指向性スピーカーに着目をいたしまして、札幌ノース2の音域システム、この音響システムを体感するプロジェクトインターセプト2015を実施しました。このプロジェクトでは世界各地で活躍なさっています4名のアーティストの皆さんが特別に制作してくださった作品を公開し、合わせて一般の皆さんから立体音響作品の応募も実施してきました。その作品たち、実際にお聞きになりたいですよね、ご覧になりたいですよね。ということで、ここから皆さんにお届けをしていくことになります。この後一番最初にお届けいたします作品は制作作品第1弾となります。アメリカのピエサウンドアーティストであるテイラー・デュプリーさんが制作してくださった音響作品ヘルドをご紹介していきます。音が鳴り始めましたら、私も先ほどこの空間内歩いてみたんですけれども、場所によってやっぱり聞こえてくる音、そしてリズム、本当に違うんですね。面白いんです。なので白い通行エリアは立ち
ち止まっていただくことが叶いませんけれども、グレーのタイルゾーン向かい合わせで2箇所ございます。4面の横型ディスプレイ、そしてこちらの縦型ディスプレイ、グレーの空間歩いて聞いてみてくださいね。さあいよいよ始まりました。制作作品第1弾、アメリカのキエサウンドアーティストテイラー・デュプリーさんの制作ヘルドです。こちらは北二条広場が備えている 17.1 チャンネルの音響設備を全て用いたマルチチャンネル音響作品なんです。メインスピーカー群から響く柔らかな伸びる音、聞くような鋭角な音、各ディスプレイの前だけで流れる超指向性スピーカーからの自然を感じさせる愉快のフィールドレコーディング音を聞いて、ヘルドの名の通り近くを通り過ぎる方々が思わず足を止めて現実の煩わしさなどを忘れる瞬間を提供します。ゆっくりとお聞きください。座っているから肩、一応金の目を持ちいただいて歩いていただいてもいいですが、ディスプレイの前だけで聞こえる音というのもありますからね。お聴きいただきましたのはアメリカのキエサウンドアーティストテイラー・デュプリーさんの音響作品ヘルドでした。続いての作品は制作作品第2弾となります。電子音楽アーティストと写真家と2つの分野でパリを拠点に活躍しているソガーさんの制作音響作品バイデンです。こちらは層が重なるような音の表現を行います。 7.1 チャンネルマルチレイヤー音楽作品です。少しずつさまざまな音が重なってクライマックスに向け鮮やかに、ラストは徐々にモノクロームとなる色彩を感じる立体音響と、カラーでありつつもモノクロームな雰囲気を醸し出す写真作品がコントラストとなって独特で幻想的な空間を作り出している作品です。に写真家と電子音楽アーティストと2つの顔を持って活躍していますソガーさんのバイデンでした。続いてお届けいたします作品は制作作品第3弾、スペイン出身で音の魔術師と評される実験音楽界の巨匠フランシスコ・ロペスさんの音響作品「妖怪」です。北二条広場が備えています 17.1 チャンネルの音響設備を全て用いたフィールドレコーディング音響作品となっています。ロペスさんが何年も日本を含む世界各地を巡られてフィールドレコーディングを行った環境音をもとに制作された作品です。あえて優美な映像を排し音だけが存在する
空間演出を行ったストイックな世界観も見どころ、聴きどころのポイントです。ただいま17.1チャンネルの音響設備で音響作品をご紹介しています。グレーのタイルゾーン、ぜひ立ち止まっていただいて、反対側、そしてこちら側、この空間でも歩いた先で聞こえる音が違います。ぜひ皆さん体感してみてください。画面の前ではそれぞれ全然違う音が聞こえてますよ。ここは不思議な音が鳴ってますね。なんかこうお水がニョロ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 とこうジャンプしているような音。こちら、これまた虫の鳴き声と機械音というんでしょうか、いろんな音が混ざってます。面白いですね。地下放送空間の17.1チャンネルの音響設備を用いて発表となりましたフランシスコ・ロペスさんの妖怪でした。続いての作品は制作作品最後となります第4弾、札幌在住の電子音響音楽家、そして審査員をお務めいただいたということで、左から2番目にもお座りいただいております千原 MK さんが制作されました音響作品デュプラネックスです。こちらは17.1チャンネルの音響設備を全て用いました定型部分を反復する表現を用いたミニマムミュージック作品です。これ聞きましたらグラスを叩いた音だけを使ってさまざまなリズムを刻んで作品を作られたということですよ。冬の札幌を彷彿とさせるミニマムミュージックと映像演出と合わせてお楽しみください。こちらも歩いていただくと、こちらではビビリンビビリンビビリンとこうすごくあちらですね、4面のすぐそばでは目覚ましにこの音だったら気持ちいいだろうなというリズムでビビリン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 とかなり速い呼吸のガラスを叩く音、こちらではこう何て言うんでしょう、ゆったりとした動き方ですよね。さまざまな場所で聞こえ方が違います。ここの場所、私すごく好きですねここはすごく優しいピーピー、いろんな高い音、低い音が鳴ってます。もう終わっちゃったと言わんばかりのね、聞こえる感じ方もそれぞれの場所で違うという17.1チャンネル、これを活用した作品たち、本当にすごいですよね。お楽しみいただきましたのは千春 MK さんのデュプラネックスでした。以上、ここ地下宝北二条広場札幌ノース2の新たな取り組みといたしまして、広場の特色を生かした空間の活用方法を例示するために制作した作品札幌ノース2アドバンスのご紹介でした。今回は駆け足でのご紹介となりましたが、最後の作品など4作品は全編を通じての配信を行っています。ぜひ詳しい情報を地下宝北二条広場札幌ノース2の公式ウェブサイトでご覧になってください。アルファベット NORTH 数字の2ノース2で検索していただくといろんな情報が出てきますよ。それではいよいよ表彰作品の発表に移らせていただきます。会場にお越しの皆さんの中で作品応募しましたという方、手を挙げて教えていただいてもよろしいですか。いらっしゃらないですか。いらっしゃった、ありがとうございます。今日表彰式を行いますよという告知を受けて駆けつけてくださった方もいらっしゃると思いますし、今ね、通りがかった方、こうやって自分に上げて「あんた応募してないでしょ」って奥様に手を下ろされてましたね。応募お待ちしておりますよ。さあ、先ほどまで皆様にご鑑賞いただきました作品を制作したプロジェクトインターセプト2015では、合わせて一般の皆さんからの立体音響作品の公募も実施したんです。公募にてお寄せいただ
だいた作品も素晴らしい作品ばかりが集まりましたので、特別にインターセクト2015公募作品部門を設ける運びとなりました。そこでインターセクト2015公募作品部門の最優秀賞を発表いたします。最優秀賞はこちら、三上千歳さんのキャラバン洞窟です。ご応募いただきました三上さん、いらっしゃいますでしょうか。今手を挙げてくださったのが三上さんだったんですね。どうぞ前にお越しください。おめでとうございます。大きな拍手でお迎えください。まず受賞のお気持ちを一言マイクを返していただけますか。こういう空間で、作品を作るということは初めての経験でしたし、本当に試行錯誤しつつ、なんとかできたという感じで、また他の作品を聞いてみればどれも素晴らしい作品だったので、いつもちょっと反省したりとかしてたんですけども、おかげさまでなんとかできました。受賞おめでとうございます。ではプレゼンターは千春 MK さんにお務めをいただきまして、そして作品に関してもお一言コメントを頂戴してまいりましょうね。では実際の作品ご覧いただきながら表彰ということになります。それではまずは表彰状の授与です。インターセクト2015公募作品部門最優秀賞、作品名キャバン洞窟三上千歳殿。あなたの作品が札幌駅前通り地下歩行空間北二条広場において市民の創造性を刺激する優れた作品であったことをたたえ表します。平成28年3月13日、札幌市長秋元克弘。おめでとうございます。おめでとうございます。それではまずこの作品についてご感想をお願いできますか。この札幌地下歩行空間、ノース2の、この CGM サイネージは、映像もさることながらスピーカーシステムがですね、17.1 チャンネルまで、マルチチャンネルで再生することができるというような素晴らしい空間になっています。でそこの空間で、映像だけではなく音響の作品の、発表のポテンシャルが高いということをアピールするために今回、インターセクト2015というような企画を行って作品を公募したわけなんですが、素晴らしい作品がたくさん集まりまして発表する機会が持てたことがとても嬉しく思うのと同時に、最優秀賞に選ばれた三上千歳さんの作品は、映像も伴いなおかつですね、この空間を音でこう包み込むような、通った人が別世界に誘われるような、そういったような力のある作品であるというふうに感じまして、最優秀賞に選ばさせていただきました。そしての受賞だったわけですね。本当に優しい音色に包まれて思わず深呼吸できるようなそんな世界観を作り上げてくださっていますね。作品全体に関しての総評としてはいかがですか。今後の展望も踏まえてお願いいたします。先ほどインターセクト2015の企画について説明したんですけれども、これで終わりということで
ではなくて、これをスタートとして映像ですね、縦型ディスプレイですとか東側の、横型ディスプレイなど素晴らしい設備なんですけれども、音のシステムもとても素晴らしいので、音を制作している一般の市民の方たちも皆さんどんどんこのシステムを生かしてですね、発表の場にしていただけたらなというふうに感じます。またお隣にいらっしゃる三上さんへのアドバイスという意味合いも含めまして、千春 MK さんは今後この空間でご自身が作品を発表するならこんなチャレンジしたいなという展望はございますか？私ですか？はい、はい、三上さんの作品から他の公募作品の方々の作品も含めてですけれども、いろいろ感じることとかですね、逆にこちらが勉強することがたくさんありまして、でまたそういったアイデアをですね、これから私自身もそうですし、これから発表していただく方々にですね、私だったらこういう作品を作るっていうことをどんどん取り入れて、発表の場にしていただけたらというふうに思っています。ありがとうございます。見事受賞されました三上千歳さん、夜間洞窟ご覧いただきながらの表彰でした。本当におめでとうございます。どうぞお席にお進みください。では MK さん、ありがとうございました。本当に深呼吸してずーっと画面の前でね、見入っていたいなと思うような優しい音色に会場内包まれておりますが、さてここからはいよいよ年間部門の発表です。本年度北二条広場で配信された番組の中から優秀賞を3作品、最優秀賞を1作品発表表彰いたします。それではまずは優秀賞3作品の発表です。優秀賞1作品目はこちら、スタジオセープリュスアメジカさんの音響実験01ムービーです。おめでとうございます。お作りになった方いらっしゃいますでしょうか？会場にありがとうございます。お越しいただいておりましたね。まずは今のお気持ちをマイクでお聞かせいただけますか？予想もしていなかったことなので驚いているんですけれど、ハープ奏者のメアリーズをはじめとして素晴らしい才能を持った人たちと一つの作品を作れて、でそれが評価されたこととても嬉しく音響実験というね、名前からも皆さんでチャレンジをなさったという感じを受けるんですけれども、どんな気持ちを込めたんでしょうか？そうですね、音楽と映像という組み合わせでそれぞれがあまり説明的にならず適切な距離を保ちながら奥行きをそれぞれ大きくできるような作品ができればいいなと思いながら取り組みました。その点が評価されてだったんでしょうかね。それでは末川さんに表彰状を授与していただきます。ソード都市札幌ノース2アワード2015年間部門優秀賞、作品名音響実験01ムービー、スタジオ製プレス亀近殿。あなたの作品が札幌駅前通り地下歩行空間北二条広場において市民の創造性を刺激する優れた作品であったことをたたえ表彰します。平成28年3月13日札幌市長秋元和弘。おめでとうございます。おめでとうございます。表彰状が授与されました。見事優秀賞1作品目にかないましたスタジオセープレスアメジカさん音響実験01ムービー、おめでとうございます。どうぞお席にお進みください。それでは優秀賞2作品目はこちらです。
新記念札幌彫刻美術館さんの谷口健一郎展です。おめでとうございます。もう今コートを脱いでくださっているということは、応募してくださった方を代表して来てくださったということになりますね。おめでとうございます。まずお一言いただけますでしょうか。初めてこの N2 スライドでの作品を作ったので、こんな風に表彰していただけるとは思ってなかったので嬉しいです。初めての制作となると大変なことも多かったんじゃないですか。そうですね、あちらにいらっしゃる橋向井さんに教えていただいて、夜中職員2人でちまちまと作ってみたんですけど、日常の業務もありながら夜残ってお二人で制作されたんですね。はい、一番苦労されたところはどんなところでしたか。6面スライドがあるので、ちょっと頭がこんがらがってくるので、最初に絵コンテを書いてスライドの順番を並べたりする地道な作業があって、そこが大変でした。見事形となって、そして表彰という形でも皆さんに歓迎されることになりましたね。ではプレゼンターは内川さんにお務めいただきます。それでは表彰状を授与していただきます。創造都市札幌ノース2アワード2015年間部門優秀賞作品名谷口健一郎展本郷新記念札幌彫刻美術館殿。あなたの作品が札幌駅前通り地下歩行空間北2条広場において市民の創造性を刺激する優れた作品であったことをたたえ表彰いたします。平成28年3月13日札幌市長秋元和弘。おめでとうございます。優秀賞2作品目本郷新記念札幌彫刻美術館さん谷口健一郎展でした。おめでとうございます。プレゼンターを務めいただきましてありがとうございました。それではいよいよ優秀賞最後の作品発表ということになりますね。優秀賞3作品目はこちらです。まだ作品の途中でしたからね、これをしっかりご考覧いただきました後に発表を続けましょうか。そうですよね、作品は最後まで見て完成して作品ですものね。先ほどお話しいただきまして、この6つの画面それぞれに出すものを把握するのが大変だったとお話ししてくださいましたね。初めての制作、本当にご苦労が多かったと思いますが、2作品目もぜひお待ちしております。日々の業務がある中で終業後にお二人で絵コンテを描き、そして並べ、よし6面それぞれにこれを配置するんだ、お勉強されながら、そしてこの空間運営をしておりますスタッフに指導を請うてくださってということになりますね。さあ出てまいりました。優秀賞3作品目は札幌市教育文化会館さんの高校生演劇転校生プロモーションビデオです。おめでとうございます。はい、おめでとうございます。ありがとうございます。札幌市教育文化会館さん、いつも作品を応募してくださってますけれども、今回の作品はどういった内容だったんでしょうか。ですね、今回はですね、高校生の、演劇ワークショップ、それとこの3月11日に2日前に行われた発表公演の、プロモーション画像を、撮らせ小関さんに撮っていただきました。で小関さんには実際映像でですね舞台の方に、参加していただいたということで非常にありがたいなと思います。ありがとうございました。見事受賞おめでとうございます。それでは内川さんに表彰をしていただきます。創造都市札幌ノース2アワード2015
年間部門優秀賞、作品名高校生演劇転校生プロモーションビデオ、札幌市教育文化会館とのあなたの作品が札幌駅前通り地下歩行空間北二条広場において市民の創造性を刺激する優れた作品であったことをたたえ表彰します。平成28年3月13日、札幌市長秋元克弘、おめでとうございます。おめでとうございます。優秀賞3作品目に輝きました札幌市教育文化会館さん、高校生演劇転校生プロモーションビデオでした。どうぞ大きな拍手でお送りください。おめでとうございます。確かに6面本当に見事に活用されてますよね。場所ですとか、また出演者もそれぞれにポンポンポンと顔が出てきて、下に分かりやすく文字でその人がどんな役を演じるのかが出てまいりますし、本当に6面ディスプレイを生かした作品たちですよね。ではいよいよ年間部門最優秀賞の発表に入らせていただきます。最優秀賞に輝きました皆様には本日この場で賞状を授与するほか目録をお渡しさせていただきまして、後日賞金を授与させていただきます。それでは発表いたします。年間部門最優秀賞はこちら、箱庭さんのザ・プリンテッド箱庭です。3年連続の受賞、そして初の最優秀賞となりました。おめでとうございます。箱庭さんいらっしゃいますか？椅子を引いて良い医者とお二人で座ってくださった女性お二人だったんですね。どうぞ前にお越しください。おめでとうございます。どうぞご遠慮なさらず。箱庭さんおめでとうございます。どうぞマイクの前にお立ちいただいて、今どんなお気持ちですか？お一人ずつお願いします。今回は、どうぞマイクにもっと近づけていただいて、ありがたい賞をいただきまして、本当に、ありがとうございます。初の最優秀賞ですよ。はい、今回、今までスライドショーで、写真作品を、放映させていただいてたんですけれども、今回初めて、映像の作品に挑戦をいたしまして、はい、最優秀賞をいただけて新たな試みだったので、ちょっと驚いてはいるんですが、大変嬉しく思っております。おめでとうございます。お気持ち聞かせていただけますか？ここにおとしては去年の年末に何年かぶりに写真展を一緒に開催しまして、それと合わせてみんなで合同で作った今回の映像作品となっています。でそういった中、今までは翻訳として活動をしていたんですけど、みんなで一つの作品を作り上げるっていうことはなかなかできなかったので、このような形で素晴らしい最優秀賞をいただけて本当に光栄に思っております。ありがとうございます。おめでとうございます。改めましてでお伺いしたいんですけれども、箱庭の皆さん、今日は代表してお二方ですが、何名で箱庭として活動してるんですか？普段は女性3名で、活動しておりまして、主に、写真作品の、発表を、させていただいております。箱庭っていうお名前もね、とっても素敵で、お知り合いの方も代表がメンバーの方、来てくださった。間に合いました。つまりこれで箱庭3人勢ぞろいということになりますね。拍手でお迎えください。今ですね、最優秀賞に選ばれましたって呼ばれたところでして、はい、今どんな気持ちですかってお二人に聞いたところだったんですよ。お気持ち聞かせていただけますか？今間に合ってほっとした後で恐縮ですけれども。ちょっと遅くなってしまったんですけど、どうもありがとうございます。毎年この場所で作品発表する場所として使わせていただいてて、毎年この賞もいただいたりしてたんですけど、一番いい賞いただけてすごく嬉しいです。ありがとうございます。おめでとうございます。今回ね、初めて映像作品にチャレンジしたということでしたが、ご苦労された点ありませんでしたか？
そうですね、コマ撮りの作品なので、最初どういうストーリーにするかっていうところから、その小回りを考えて、でちょっと途中クスッと笑うような場所も作りたいなと思って、その映像の展開っていうんですかね、を考えたりするのから、それを自分たちでポーズをとって一から撮影して、切り抜きなんかも全部自分たちでやってっていう感じなので、結構細かい作業がそういったご苦労も感じていただきながら映像作品を背景に表彰をしていただきましょう。プレゼンターは常倉さんにお願いいたします。総合都市札幌ノースアワード2015年間部門最優秀賞作品名ザ・ヴィンテント箱庭のあなたの作品が札幌駅前通り地下歩行空間北二条広場において市民の創造性を刺激する優れた作品であったことをたたえ表彰します。平成28年3月13日札幌市長秋元克弘、おめでとうございます。今表彰が表されました。そして最優秀賞に輝きました皆様には目録をお渡しし、後日賞金授与ということになります。はい、後日お渡しさせていただきます。おめでとうございます。どうぞそのままお三方お残りください。プレゼントをお務めいただきました才川さん、ありがとうございました。ではどうぞお三方もいていただいて、はい、映像作品などねご覧いただきながら、この空間のディレクションをしております梶田忍さんにこの年間コンテンツ部門全体に関して総評をいただきます。お三方に聞いてみたいこともあるんじゃないですか。聞いてみたいこと、はい、すみません、梶田と申します。はい、ですね、総評前に、そうですね、どうぞ。結構やっぱり今回審査、審査員、僕は審査員ではないんですけど、審査の時に同席していて、皆さんの話を聞いてたりもしたんですけど、今回そのコマ撮りというか全部撮って、それを切り抜いてっていう作業がかなり事前にあったと思うんですよね。で、今ちらっと見ていただいたんですけども、結構ストーリーもきちっとしていて、あれ結構撮影だけでも結構時間かかったんじゃないですかねと思ったんですけど、撮影と切り取りというか切るだけのそれ要は地味な作業でどれぐらい時間かかったんですか。何かお運びしますね。切り取りは徹夜2晩撮影は撮影2日間、あれきっと現地へ行って撮影されてたんですよね。そうですね、ちょうどその11月に、はい、写真の展示を、ギャラリー犬飼というギャラリーさんで、はい、それは写真の展示ですね、はい、同時でやっていたので、その犬飼さんを会場にこの場所で撮影を、その場でしたというような、ただストーリーもその犬飼さんの、入り口に入っていくっていう流れで、それまでにいろんなものに出会って車とかにぶつかったりとかしないようにみたいな進んでいくっていうようなストーリーで作りました。結構写真自体はそれぞれで取り合ったというか。それは、そうですね、3人で集まって、はい、このポーズを何カット撮るっていうのを全部決めて、でそれは1日で撮影したんですね。はいはい、そうなんですね。結構今までも箱庭さん出されていたんですけども、今回は要はアナログ的な表現っていうものが加わっていて、特に足で踏まれそうになって飛び上がるシーンとかもあえて隠さずに下に支えが出て、でこの表現自体が要はやろうと思えばできるんだよっていうことも見せてくれたのかなということもあって、その評価が高くて選ばれました。その表現の内容と、その6面自体もうまくやはり使い慣れてる世界がうまく生かされていて、うまい具合に配置されていて、横でも見れるし一面ずつでも見れるというふうに
評価の対象になったんじゃないかなと思います。そんな感じでありがとうございました。最優秀賞に輝きました箱庭の皆さんをどうぞ大きな拍手でお送りください。本当楽しい作品ですよね。では作品上映しながら年間コンテンツ部門について総評をお願いいたします。はい、作品数は結構かなり1年間であったんですけども、やはりそのなんて言うんでしょうね、普通に映像を作るってなるとやはりこう横長の16対9と言われる画角で作られるものが多くて、それを意識して作られてる方がやっぱり結構まだ多いんですね。その6面をうまく生かした形で見せるっていう作品になるとやはり数が限られてくるということと、その中でもやはり見せ方がうまいものが選ばれたという感じだと思います。特にですね、優秀賞の谷口健一郎展に関してはですね、ここだとちょっとやっぱり音がないとあまり人に振り向いてもらえないという特徴があるんですけども、やはりその、谷口さんの作品の、質っていうのもあるんですけど、やっぱり色彩の感覚がすごいはっきりしていて、それと、ここのその元々あるシステムである M2 スライドっていうのを使ってうまく表現できていたっていうところが評価の対象になりました。で京文さんもね実は常連なんですけども、今回のだと「転校生」という作品で、やはりその出演者が1人ずつこううまく、配置されて出てくるとかいう部分とか、やはりそのうまく6面を使っているという部分で評価されたと、思っていただければと思います。で、音響実験の方はですね、やはりその映像と音の、マッチングというものがやはり素晴らしかったなというところで選ばれました。で、総じて言えることなんですけども、やはりその、ここは向こうの4面もありまして、4面を主役にするということができるんですが、やはりこちらの6面の方がやっぱ目立つんですね。で、この辺りをどう生かすかっていうことがやはり作品の、このアワードに関しては重要な部分だったりするので、今回そのこれの前に、年間部門の前にその立体音響作品っていうのがあったんですけども、さらにその映像だけでなく音もよりこだわればより面白い作品が作れるっていう部分があると思います。なのでまたね、来年以降も多分この会場は続くと思うんですけども、箱庭さんがその今までずっと優秀賞で初めて最優秀賞だったみたいに、その使い慣れてくればまたさらに、使い方が思い浮かぶということもあると思いますので、その年1本とか言わずに、複数本とかぜひ発表してもらえたらと思っておりますので、よろしくお願いいたします。そんな感じで。はい、ご視聴いただきました当会場ディレクションをしております梶田忍さん、ありがとうございました。その他審査に当たってくださいました皆様を今一度ご紹介させていただきます。どうぞ光の当たるこちら側にお越しいただいてもよろしいでしょうか。お三方。本当にたくさんの作品数お寄せいただきましたので、審査も大変だったこととお察ししております。札幌市視聴制作室創造都市推進担当課長の常川元井さん、電子音響音楽家の千春 MK さん、札幌駅前通り地区まちづくりに携わっていらっしゃいます市川亜紀さん、そして今日はお越しいただくことが叶いませんでしたが、広報 PR プランナーの山岸夏子さんにも審査に当たっていただきました。4名の皆様、本当にありがとうございました。私も機械は得意じゃないんですけれども、皆さんの作品を見るたびに、私こそチャレンジしてみよう、チャレンジしてみようとすごく思っています。この空間活用するのは市民の皆さん、あなたです。今後も皆様の素晴らしい作品を心から一度お待ちしております。以上をもちまして札幌ノースアワード2015表彰式を終了いたします。司会進行はふるさと北海道が大好きフリーアナウンサーの新谷明美でした。会場にお越しの皆様、審査員の皆様、最後までお付き合いいただき